さて、これで四周年だな。この戦いがどこへ向かうのかは俺にもわからん。だが、刀は主に従うのみさ。 四周年…でございますかいやはや月日の流れは早いもの私の毛並みもこんなにふんわりと。 さて、四周年だね。うん。他の年ならともかく、今年は厄払いも念入りにしなくてはね。 いやあ、四周年だな。なに、戦いのことは俺に任せておけ。にっははははは。 4周年のお祝いの日ですね。 僕ら、四周年になったんですね。お祝いしてくれますか 四周年、そうか。虫干しではなく、厄よけに出されたか。 4周年。なるほど。任せろ役除けは俺の出番だな 我々も四周年、精進に終わりというものはありません。今後も励みます。 四周年、か。戦いが終わる兆しはまだないが、何、心配はいらないさ。 四周年、か。戦いが終わる兆しはまだないが、何、僕に任せておきなよ。 これで4周年ですかいやー毎年のことではありますがめでたい おお、これで四周年ですか。さあ、泣き狐から一言。また一年一緒だね。泣き狐とお供の狐、頑張ります 4周年となりましたな。まだ見ぬ名刀も数々あるでしょう。一体どこまで集まるのか。 これで俺たちは4周年 !1 年ごとに思い出が増えていきますね。 これで俺たちは4周年 !1 年ごとに増えていく思い出が、とても輝いて見えるよね。 四年目の記憶。毎年、増えていくな。 四周年か。毎年、新しい記憶が増えていくのは、いいことだ。 戦いも4周年を迎えました。どんなに敵が強くなろうとも、負けぬよう頑張ります 戦いも4周年を迎えました。どんなに敵が強くなろうとも、主をお守りします。 4周年か。いや、俺たちも長く戦ってきたもんだな。 4周年か。長く戦ってきたもんだ。だが、それだけの会話あったと思ってるぜ。これからも俺たちを引っ張ってくれよ。俺が引っ張ってもいいけど。 4周年記念の日が来たな毎年こうやって祝えるっていいよな 4周年記念の日が来たな。毎年こうやって祝えるっていいよな。この姿で生きてるって実感があるぜ。 俺たちもこれで4周年を迎えたんだ。今後もよろしくね。 俺たちもこれで4周年を迎えたんだ。いつまでもよろしくね 4周年を迎えました。ですが、慢心することなく、気を引き締めていきたいと思います。 4周年を迎えました。これからもみんなで力を合わせ、人間を、歴史を守っていきたいと思います。 これで4周年なんですね。月日の流れって思った以上に早いものですね。 これで4周年なんですね。月日の流れって思った以上に早いものですね。 4周年になったと戦いはいつまで続くんやろうか 4周年になったぞまだまだ戦いは続く。待って、正気も続いていくけんね。 4周年ますます僕たち絶好調だよ これで4周年ますます僕の魅力が広まったってことかな よ、4周年になりました。え、えっと、挨拶、僕でよかったんでしょうか。 よ、四周年になりました。え、えっと、こう改まると、挨拶、緊張しちゃいますね。 4周年か。毎年のことだが、記念日はおろそかにしちゃいけないよな。 四周年か。毎年のことだが、記念日を祝うことで、次へと向かう準備とするわけだな。 4周年か。俺も今の人妻人気だけで満足してちゃいけないよな。 四周年か。四周年って言ったらさ、やっぱり、おかしい、だよね。ん違うちぇー。ま、俺もさらなる人妻人気のために、成長戦略うん、考えないとな。 さあ、4周年を迎えた。これからも続く戦い。頼りになるのはこの俺だ。覚えておくのだぞ。4周年しかし、この大金平が来てからそこまでは立ってない。祝うなら、大金平4周年でお願いしたい。 四周年か。毎年騒ぐ大金平のことはともかく、たまには茶でも飲んで一息つくことも大事だな。 お、四周年ですか。自分は無理に頑張ったりせず、今後もゆるゆるやっていきますわ。 四周年。今年も記念の日が来た。ありがとう。 今年も記念日がやってきたぜ !4 回目の祭りの始まりだ 今年も記念日がやってきたぜ !4 回目の祭りとしようぜさあ、主さんもさ フ <laughs> 4周年ですねやはり脱がねば場が閉まりませんか。 フ <laughs> 週なん周ですねここぞという場では脱がねばなりませんね。 四周年を迎え、戦いはまだ続いております。ですが、我らとしては、戦い抜くのみ。 4周年です。今年もこの日が迎えられて、喜ばしいですね。 4周年です。今年もこの日が迎えられました。嬉しいなあ。 さて、今年も記念日だ !4 周年を派手に祝うとするか さて、今年も記念日だ !4 周年をド派手に祝うとするか 4周年か。様々な性格の刀が集まってこれるこの場が長く続くといいよね。 4周年か。様々な性格の刀が集まってこれる、この場であればこそ、僕は従うことができるんだ。